ちょうど目に留まってしまった。今回もです。最近はコマンドの管理化がより強く開発に反映される時代になりました。昔からそうでしたが、長比の入力を統一ぐらいまでが、今では前プラス〇〇で〇〇とより簡易化が進みました。いろんなゲームがいろんなゲームの影響を受けての背景なのだと思います。簡易化コマンドに増資の深いフラパンに質問なんですが、会社やカムネさん内でこのゲームの簡易コマンドこいつはすごいと衝撃を受けたゲームはありますでしょうか。はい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 、なるほどね。確かに確かに、格闘ゲームの簡易コマンドの話、まあ、確かにね、簡易コマンドっていうのは格闘ゲームの中ではなかなかね、切っては切り離せない問題ではありますね。俺がその格闘ゲームでいわゆる簡易コマンドというか、まあ、必殺技ボタンみたいな、方向キープラスボタンで必殺技が出たりするみたいなっていうの部分を一番強く感じたのは、まあ、サムライディーパー今日オニメの今日の格ゲーですかね。あの辺で多分ね、やっぱワンボタンで超技出たらダメかもしんねえって思った記憶あるのよ。そのなんだろう、うん、あったんですよ。あれはあれですごい面白かったんだけど、やっぱりなんかねやっぱサムライディーパーですね、鬼目の今日、まあ、だいぶ昔の作品なんですけど、確かあれ開発アークさんですよね。アークさんが作ったストライカー的な感じのシステムのあるキャラクターゲームの格ゲーで、すげえよくできてるゲームがあったんですけど、それがなんかコマンドなくて、あの必殺技ボタンみたいので技が出るっていうゲームで、すげえねよくできてたんですよ。で A パとかもあるんだけど、確かあのアシストで A パも止めれたよね。確か俺もちょっと忘れちゃったんですけど、緩くしかやってないんで深くは分かんないんですけど、まあその時に、まあ、いわゆるこうファイナルアトミックバスターというかギガスというか、まあそういう系の技がボタン1個でピコって出て、あのガード中にボタンポチポチポチって連打されて、隙間が空いた瞬間に光って割られたのを見て、あなたさーってなった記憶があるんだよね。まあその辺で結構コマンドに対して思うところはありました。まあもちろんもっとそれより前に方向プラスコマンドだったり、簡易必殺技入力だったり、オートガードシステムだったり、まあ、ゲームセンターの格闘ゲームとかでも、まあ、いくつかそういうシステムを入れてるゲームってあったし、まあ、例えばポケットファイターとか、あれはでもあれポケファイは普通にあれか、波動とかだっけ、方向キープラス必殺技ではないよねあれ確か、波動昇竜下下だよねあれ確か、まあ、ちょっとずつちょっとずつね、いろいろ変わってきたのよな。でなんだけど、多分流れとしてはスマブラなんじゃないかなと思いはしますね。スマブラあたりでやっぱりそのコマンドがないっていう対戦ゲームが少しずつ認知されていって、なんか流行ってる、すごく流行ってる対戦ゲームが方向プラス必殺技とかで出てるけど、うちのゲームどうなんみたいにこう言われる風潮がちょっとずつちょっとずつ出てきて、じゃあ、 あの上の人がスマブラみたいにしろって言うから、じゃあスマブラみたいにするみたいな風に生まれていった格闘ゲームって、まあ多分山のようにあると思うんですけど、まあまあとりあえずね、その話は一旦置いといて、このゲームの簡易コマンドこいつはすごいと衝撃を受けたゲーム、あごめん、これ簡易コマンドってさ、もしかしてガチャ昇竜とかの話をしてんの、もしかしてではないよね、多分あれだよね、そのレバープラスボタンで必殺だとかそういう話よな、だよね、うん、それは大丈夫だよな、まあ一応ちょっとね、まあ、間違って読んでたらやばいなって思ったんだけど、大丈夫だった。これはすごいなって思ったゲームか。まあちょっと恥ずかしながらね、私やっぱりね、スマブラ SP で一番やっぱすごいなって思いましたね。今更なんですけど、定期的に言わないと忘れられそうなんですけど、私あのスマブラって SP をでからやったんですよ。スマブラ SP までスマブラやったことなかった、一個も。あのやる友達いなかったんで、ハードも持ってなかったし、ので、まあ、スマブラやることなかったんだけど、あれスマブラ SP でやってみて、へーみたいな、すごいなんか方向プラス必殺技で技が出て、コマンドで大体のカテゴリーが決まっていて、用途がしっかりはっきりしてる、上 B はこういう風に使うんだよみたいなのがもうルールとしてしっかり確立されてるのを見て、こんな風になってるんだなって言って、でコマンドを入力するっていう部分での駆け引きじゃなくて、技自体をどうやって使うんだっていうところに重きを置いてる、まあ、ある意味立ち回りゲーというかっていう作りになってるのを見て、よくできてるやんけみたいなっていう風になったりはしました。スマブラをやる前からそういう考え自体はもちろん持ってたんだよね。持ってなかったら電撃とか作ってないんで、その
なんだろう、やっぱ格闘ゲームのコマンド入力っていうのに対して難しいって思う人がすごいいるのは分かってたし、ゲーセンとか行ってもなんか、ね、P4U の初心者講習会とか見に行くと、見た時にやっぱ波動拳無人はってなってる人とか見た時に、やっぱ無人だよなこれなみたいな当時も思ってたんで、どういうコマンドにしようかなって考えて、やっぱ方向プラスボタンなんじゃないのって理つつの考えだったんで、まあ、考え自体は持ってたんだけど、まあなんか あったんだなそういうのちゃんと作ってるゲームって思ったんですよ、スマブラやった時に。知らなかったのかいみたいな話なんだけど、やっぱね意外とね俺の中だと遠いところにあったんだよなスマブラって。まあ、SP で初めて会いました、はい、という感じなんで、こういったすごいと衝撃を受けたゲームはスマブラ SP になります。そんなつまんない回答あんのかよそんなつまんない回答あんのかよって話だよな。まあまあちょっとこの話は話すと長いんですけどね、方向キープラスボタン組み合わせバーチャ鉄拳、あ、まあもちろんもちろんそれはそうですね。なんだけど俺はその方向キープラスボタンで出るっていうコマンドの仕組み自体は当然特殊技なんかも入れたらどんなゲームでもあるから、それは別に普通なことだと思ってたんだけど、それだと特殊技と必殺技の境目が曖昧になるなって思ってたのよ。例えばバーチャとか鉄拳のレバー入れ攻撃と必殺技っていう概念がないわけじゃん。その方向キープラスボタンで技が出たりするけど、別に必殺技って感じじゃないじゃん、アッパーが出るじゃんみたいな感じで、それってさ強弱関係がふわっとするわけよ、ふわっとするわけけど、そのふわっとしないようになってんのよスマブラってって俺は思いました。なるほどな、こういうまとめ方があるんやなって思った記憶がありますねって感じで一つ、はい、お便りいただきありがとうございます。